練馬区議会議員の佐藤力です。練馬の力を伸ばすために全力で頑張ってまいります。さて、今回は9月12日から始まった自民党総裁選についてお話ししていきたいと思います。自民党総裁選で佐藤力は誰を応援するのか、総裁選について詳しく知りたい方、また政治にご興味がある方はぜひ動画を最後までご覧いただければなと思います。内容に入る前にまず自己紹介をさせてください。私は練馬区議会議員の佐藤力と申します。もともと練馬区の職員をしていましたが、現在は議員という立場から練馬区をさらに良くするために尽力しています。このチャンネルでは区議会議員の目線であまり馴染みのない政治について分かりやすく解説をしたり、個人的な意見をストレートにお伝えしておりますので、ぜひともチャンネル登録もよろしくお願いいたします。さて、今回は内容を3つのポイントに分けてお話ししていきたいなと思っております。総裁選のスケジュールと仕組みについて、立候補者のプロフィールについて、佐藤力は誰を応援するのか、こういった流れでお話ししていきたいと思っております。総裁選は9月12日に告示され、26日に党員投票の締め切り、27日に議員投票及び開票となります。党員の投票券は17日に党員の皆さんのご自宅に到着予定となっています。投票締め切りは26日ですが、郵送枚数が多いため、通常よりも送付に日数がかかる可能性があります。ぜひとも皆さんのところに投票券が届きましたら、早めに投票していただければなと思います。総裁選の仕組みについてですが、詳しくは前回の動画をご覧いただければなと思いますが、まず国会議員の票として1人1票367票あります。またこれと同じ票数367票を党員の皆さんから投票いただいた票数において、候補者の得票順にドント方式で振り分けられていき、その票と先ほどの国会議員の票を合算して過半数を獲得した候補者が当選となります。もし過半数に届く候補者がいない場合は、上位2名で決選投票となります。決選投票は国会議員票367票と都道府県連票の47票を足した414票で、その中で多く獲得した候補者が当選となります。なお、都道府県連の1票においては、党員投票の結果に基づいて上位2名のうち得票数が多い候補者が自動的に獲得する仕組みとなっています。総裁選は任期が3年間のため3年に一度行われます。次回は2027年の予定となっています。次回投票したいので党員になりたいという方がいらっしゃいましたら、動画説明欄に申し込みフォームのリンクが貼ってありますので、ぜひそちらからお申し込みいただければなと思います。今回9名の候補者が立候補いたしました。候補者がどういった方なのか、皆さん名前はご存知だと思いますけれども、どんな考え方なのか、どういう背景があるのか、といったこともあまりわからないと思いますので、簡単にですけれども届け出順に解説をしていきたいなと思っております。紹介の中で12日に行われた自民党総裁選の所見発表演説会において各候補が語った内容をチャット GPT で文字起こしを行い、箇条書きにまとめたものをかいつまんでご紹介させていただきたいと思っております。一人目は高市早苗衆議院議員となります。選挙区は奈良2区で、当選回数は9回。主な経歴は現在経済安全保障担当大臣であるほか、総務大臣や自由民主党の政調会長などを歴任されています。最優先事項は自民党を国民から信頼される強い政党に生まれ変わらせること。政治資金に関しては寄付や税金で支えられている現状を大切にし、透明性を持たせる必要があると主張。自民党の人材育成に力を入れ、適材適所の人事システムの構築を目指すとしています。推薦人代表は中曽根博文参議院議員で、その他の19名の議員はこちらをご覧いただければなと思います。2人目は小林鷹之衆議院議員となります。選挙区は千葉2区で、当選回数は4回。主な経歴は初代経済安全保障担当大臣、自民党の日グローバルサウス連携本部長、議員になる前は財務省の官僚をされていました。2009年の政権交代後、日本の国際的な存在感の低下を痛感し、再び日本を世界の中心に立たせたいと決意。
政治資金改革や適材適所の人事改革を断行し、若手やベテランの力を生かす。防衛力の強化や新たな外交戦略を推進し、国際的な信頼を高める。憲法改正や緊急事態条項の創設、自衛隊の明記を目指すとしています。推薦人代表者は松本洋平衆議院議員で、その他の19名の議員はこちらをご覧いただければなと思います。3人目は林芳正衆議院議員となります。選挙区は山口3区で当選回数は1回。参議院議員では5回を当選されています。主な経歴は現在内閣官房長官であるほか、外務大臣や防衛大臣を歴任されています。自民党の政治と金の問題について謝罪し、信頼回復に努める意思を示す。政策の柱として3つの安心を掲げる。まずは少子化、高齢化対策として子ども未来戦略や働き方改革を進め、地域経済の活性化を目指す。2つ目の安心は災害対策。3つ目の安心は外交防衛としています。推薦人代表は田村憲久衆議院議員で、その他の19名の議員はこちらをご覧いただければなと思います。4人目は小泉進次郎衆議院議員です。選挙区は神奈川11区で当選回数は5回。主な経歴は環境大臣や自民党の青年局長などを歴任されています。総裁選は自民党の変革を問う選挙であり、改革を加速できるリーダーが必要。政治改革、規制改革、人生の選択肢拡大の3つの改革を1年以内に断行する。自衛隊の憲法明記や憲法改正に向けた国民投票の実施を目指すとしています。推薦人代表者は鷲尾英一郎衆議院議員で、その他の19名の議員はこちらをご覧いただければなと思います。5人目は上川陽子衆議院議員です。選挙区は静岡1区、当選回数は7回。主な経歴としては、現在外務大臣であるほか、法務大臣を3回、自民党の幹事長代理などを歴任されています。世界の分断や国内の少子高齢化、災害復興など難題に対し、構想力と決断力が必要だと強調。WPS、女性平和安全保障の重要性を強調し、日本の新たな景色の一部にしたいと訴える。ネットワーク大国、コンテンツメディア大国、水、海洋の時代という3つの政策目標を提示し、日本を成長させるとしています。推薦人代表者は牧原秀樹衆議院議員で、その他19人の議員はこちらをご覧いただければなと思います。6人目は加藤勝信衆議院議員です。選挙区は岡山3区で当選回数は7回。主な経歴は厚生労働大臣や内閣官房長官、自民党の総務会長などを歴任されています。国民の所得倍増を目指し、公的セクターの賃上げ、中小企業支援、同一労働同一賃金、金融所得の増加を進める。地方創生や国土強靭化、インフラ整備、子どもに関する負担の軽減、給食費、医療費、出産費用の無償化を推進する。憲法改正では自衛隊の明記や緊急事態条項の導入を目指し、危機管理体制を強化するとしています。推薦人代表者は西目幸三郎衆議院議員で、その他19名の議員はこちらをご覧いただければなと思います。7人目は河野太郎衆議院議員です。選挙区は神奈川15区で当選回数は9回。主な経歴は現在デジタル大臣であるほか、ワクチン接種担当大臣や外務大臣、防衛大臣などを歴任されています。日本は共通の価値観を持つ国々と協力し、世界の平和と安定を守る役割を果たさなければならない。憲法に自衛隊を明記し、世界の平和を守るための行動を取る準備があることを示す必要がある。自動運転技術など規制緩和が進まない現状を改善すべきとしています。推薦人代表者は森英介衆議院議員で、その他19名の議員はこちらをご覧いただければなと思います。8人目は石破茂衆議院議員です。選挙区は鳥取1区、当選回数は12回。主な経歴は自民党の幹事長2回、防衛大臣や農林水産大臣などを歴任されています。第一の目標として日本を守るを掲げ、北朝鮮のミサイル脅威や核抑止力の重要性に言及。第二の目標として国民を守るを掲げ、防災対策の不備を指摘し、避難所体制の改善を訴える。日本の人口減少問題や農業の衰退、労働分配率の改善に取り組むとしています。推薦人代表者は岩谷武衆議院議員で、その他19名の議員はこちらをご覧いただければなと思います。最後9人目は茂木敏充衆議院議員です。選挙区は栃木5区で当選回数は10回。主な経歴は現在自民党の幹事長であるほか、外務大臣や経済産業大臣などを歴任されています。
結果にコミットし、3年以内に結果を出さなければトップが責任を取る覚悟を示す。経済再生や増税ゼロ政策を掲げ、物価高を乗り越えつつ 1.5% の成長で税収を増やす。防衛力の増強や子育て支援策を進めつつ、負担増のない財源確保としています。推薦人代表者は新藤義孝衆議院議員で、その他19名の議員はこちらをご覧いただければと思います。以上、簡単ですが各候補者について解説をさせていただきました。皆さんはどなたがよろしいでしょうか。今後、名古屋、福島、那覇、東京などで合同の演説会が行われるほか、皆さんから寄せられた質問に答える政策討論会が実施されます。質問の受付締め切りは9月19日となっています。詳しくは動画説明欄にリンク先を掲載してありますので、ぜひこの機会に普段思っている疑問などをぶつけてみていただければなと思います。では私、佐藤力が誰を応援するのかというと、私は高市早苗候補を応援しています。現在日本が置かれている環境というのは非常に厳しい状況となっており、特に防衛や外交、経済、人口減少などの問題は大きな課題に直面しています。高市候補は現在経済安全保障担当大臣であり、経済に精通しています。またこれからもっと関係が難しくなる、厳しくなることが予想される中国をはじめとする諸外国に対して毅然とした態度で外交交渉が行え、また日本を、そして日本の伝統を守り、次の世代に誇れる日本を作れるのは高市候補しかいないと考えています。ぜひ皆さん、高市候補へのご支援をよろしくお願いいたします。今回は自民党総裁選をテーマにお送りいたしましたが、いかがでしたでしょうか。ご感想であったり、今後取り上げてほしいテーマなどありましたら、コメント欄でいただけますと幸いです。また佐藤力公式 LINE もやっています。そちらからでもコメントや日頃のお困りごとなどの相談を受け付けています。ぜひお気軽にご連絡いただければなと思います。このチャンネルでは今後も練馬区に関わる情報を中心に、区政や政治について分かりやすく触れていきますので、チャンネル登録と高評価をお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。